私はラーメンやハンバーガー、ピザ、チキンテリヤキなどいろんな国の食べ物を食べるのが好きです。でも最近 Facebook で世界の美味しい料理に関する CNN の調査結果を見ました。世界一美味しい料理はなんと西スマトラの伝統的な料理、ルンダンだそうです。これはココナッツミルクとたくさんの香辛料で 4,5 時間ほどじっくり煮込んだ牛肉の料理です。美味しそうですね。なんだか角煮に似ています。ルンダンを食べてみたいな。本格的なルンダンを食べるにはやっぱり本場のインドネシア、西スマトラに行かなきゃ。まずは飛行機でジャカルタに行き、飛行機を乗り換えて西スマトラの県庁所在地パダン市に向かいます。私は西スマトラで興味深い事実を知りました。第二次世界大戦中、旧日本軍はここで軍事基地を築いていたそうです。プキティンギー市には旧日本軍が戦時中に築いた大防空壕が存在します。見に行かなきゃ。レンタカーで1日4300円、高くても8600円。よし、パダン市から約90キロ離れたプキティンギー市へいざ出発。このトンネルは1942年旧日本軍によって建てられた防空壕です。このトンネルは長さ1400メートル、幅約2メートルで、中には監視室、刑務所、取調室、監禁室、バラック、厨房、そして武器弾薬庫など多くの部屋が存在します。このトンネル壁は水と混合することによってより堅牢になるタイプの土壌で、2009年西スマトラを揺るがした大地震でもあまりダメージを受けませんでした。西スマトラでの滞在期間を延長することにしました。幸いのことにここブキティンギー市では快適なホテルがたくさんあります。例えばここザ・ヒルズホテルです。明日いよいよ西スマトラの雄大な自然と独特の文化の探検を開始します。昔々マチャパヒトという13世紀から15世紀までこの国を統治していた最大のヒンドゥー教の帝国がありました。マチャパヒトは西部スマトラを降伏するためにスマトラ島へやってきました。戦争を回避するため地元の住民はマチャパヒトの司令官にある提案を持ちかけ、マチャパヒトはそれを受け入れました。その提案とは水牛を互いに用意し戦わせるという方法です。マチャパヒトは大きく攻撃的な水牛を1頭用意し、地元の住民はわざと授乳していない小水牛を用意しました。その戦闘では空腹の小水牛は大きい水牛を自分の母親だと考え、小水牛は牛乳を求め追いかけ回し、大きい水牛の腹を引き裂くまで何回も角で突きました。その勝利によって地元の住民はミナンカバウという名前をしようと考え、水牛の勝利を意味しマナンカバウという言葉を引用しました。これらの理由でミナンカバウの屋根とミナンカバウの花嫁が着用する帽子が水牛の角に似ているそうです。この物語はタンボ、すなわちミナンカバウ民族の起源に関連している伝説の物語を記録した文学史作品から来ていると言われています。日本ではこのタンボは多分古事記や日本書紀のような日本の古文書と同じようなものだそうです。Sengaja Belanda memasukkan unsur adu domba. Apakah memang Selici itu orang Minangkabau? Bisa menipu saudara kita dari Jawa. Nama Minangkabau itu berasal dari kata-kata Mu'minan Kanabawiyah. Nah, lama-lama disebut Minangkabau. Yang artinya suatu
negeri atau kerajaan mukmin yang tatanan sosial kemasyarakatan dan pemerintahnya sama dan seperti tatanan sosial kemasyarakatan dan tatanan pemerintahan di zaman nabi-nabi memerintah. Dan ini kalau dikaitkan dengan filosofi orang Minangkabau, adat bersandi sarak, sarak bersandi kitab bula, dia akan klop. Tidak seperti yang ada dalam tambo yang sudah dibuat oleh Belanda. Minangkabau人はおよそ2000年から2500年前に中国大陸から南下してスマトラ島にたどり着き住み着いたマレー族の末裔だと言われています。彼らの先祖はスマトラ島東海岸から上陸し、カンパル川を遡ってダレック高原にたどり着き、ここに住み着きました。いくつかのダレックは連合してルハックを形成しました。ルハックとは市町村のようなものです。例えばリバプルコタ、アガム、タナダダルといったルハックがあります。タナダダルというルハックにはパリヤンガンという村があり、ミナンカバウ人の先祖がやってきて最初に住み着いた集落だと言い伝えられています。多分ここは日本の飛騨に相当する場所だと思います。ここパリヤンガン村はかつてインターナショナルバジェットトラベラー誌により世界で最も美しい村のベスト5の一つとして選ばれました。この村でなんととてつもなく長いお墓を発見しました。このお墓、なんと長さが 25.2 メートルです。きっとここで埋葬されたのは非常に身分の高い方だったんでしょうね。これはタンテジョグルハナという貴族のお墓です。言い伝えによると、彼が最初にミナンカバウ独特の建築、すなわち水牛の角の形をした屋根のあるリムガダンをデザインした人物です。このお墓、長さはどのくらいかというと、現地の人々が言うには1回測ってそしてもう1回測ったら結果が違うのでわからないというユニークな話があります。なのでもしここに遊びに来たら測量用の道具を持ってきて確かめてください。ミナンカバオを訪れた時、パチュジャウイと呼ばれる文化行事を見なければなりません。ここタナダタルにはパチュジャウィという伝統的な出し物があり、何百年も前から毎年催されています。何百年も続いた伝統芸能だけではなく、ここミナンカバウの家屋も何百年も前に建てられたものがたくさんあります。例えばこのバンダルクニヤングの貴族の屋敷、これも数百年前に建てられました。これらの家の建設はとても興味深く、木製台座は接着剤を使わずに石の上に置いただけでした。しかし長年にわたって建物が崩壊したことはほとんどないそうです。地震が西スマトラを揺るがした時も大多数の家庭がこのような方法で構築されていて、ほとんど何も壊れなかったそうです。また19世紀後半に建てられた古いスラウも存在します。ここはスラウと呼ばれる小さな建物で、ミナンカバウの子どもたちがさまざまなスキルを勉強したり追求したりするために集まる場所です。ミナンカバウの歴史を語る上で、アディティア・ワルマンの存在はとても大きいです。Salah seorang raja di Nusantara yang dikenal itu adalah Aditya Warman. Dia dikenal sebagai seorang raja yang pernah berkuasa di Minangkabau. Dia itu merupakan putra Melayu yang dibesarkan di
tanah Jawa, khususnya di Majapahit, pada sekitar pertengahan abad ke-14. Nah, dia menempati daerah hulu aliran Sungai Batanghari yang sekarang ini bernama Kabupaten Dharmasraya. Jadi pada ketika Aditya Warman memerintah, nama kerajaannya itu adalah Kerajaan Melayu Dharmasraya. Nah, setelah itu dia memindahkan ibu kotanya ke daerah Tanah Datar, ke sekitar Pagaruyung.メハックタナーダタルを中心とした王国で、ナガリパガルユンというバトサンクルから約 5km ほどの地点に位置しています。この王国は15世紀、アディティア・ワルマンの治世に最盛期を迎えました。パガルユン王国には王は存在せず、各ルハク、日本でいうところの村と同一視されるものに村長がおり統治を行っていたそうです。これはミナンカバウ族が採用した母系システムに関連していると言われています。Pada awalnya Minangkabau juga memakai sistem patrilineal. Pada waktu Sri Maharaja Diraja menjadi raja, dia memakai adat ketemenggungan namanya. Jadi adat ketemenggungan itu adat yang bersifat patrilineal. Dia mempunyai anak, seorang anak laki-laki bernama Sultan Pilihan dengan gelar ketemenggungan. Setelah Sri Maharaja Diraja mangkat, permaisurinya kawin dengan penasihatnya yang orang biasa, tidak keturunan raja, yang bergelar Cati Bilang Pandai. Mempunyai anak 2 orang, satu Sultan Balun Perpatinan Sebatang dan Sri Maharaja Banego-Nego. Dalam pergaulan sehari-hari, kalau Sultan Pilihan Ketemenggungan itu sangat dihormati dan sangat dihargai oleh masyarakat. Sementara Perpatinan Sebatang dan Sri Maharaja Banego-Nego kurang mendapatkan perlakuan penghormatan seperti abang seibunya itu. Ini menjadikan perasaan yang tidak enak di kalangan Perpatinan Sebatang, sampai dia merajuk dan pergi merantau. Dan setelah kembali merantau, dia membawa paham bahwa kita tidak hanya boleh memakai sistem patrilineal, tapi juga harus memakai sistem matrilineal. Dengan memakai sistem matrilineal ini, Perpatinan Sebatang dengan adiknya akan berhak pula nanti mewarisi kerajaan. この2人の夫兄弟は政治体制に関して見解が違うようでした。プルパティーナン・スバタンは民主的な体制を主張し、その兄は世襲制を主張しました。2人は勢力圏を二分することに合意し、その合意の証として剣で石を刺すことにしました。その石はバトゥー・バティカム、つまりバティカムの石と称され、ここタナダタルの町バトゥサンカルにあります。ストーンバティカムの周辺には椅子のような石があり、これはメダンバパネー、または集会を行う場所と呼ばれています。お土産はタナダタルにあるパンダイシケック村で買いましょう。ここの村民はほとんど伝統的な織物となるソンケットの木織りを職業としています。このソンケットとは多分日本の西陣織に相当するものでしょうか。私も機織りに挑戦してみたいと思います。
silakan coba. Jadi gimana ya? Ya, ini dirapatkan dulu. Lihat, coba dulu. Ini. Ya, Tapi ini susah sekali. Saya takut. takut putus ya. Iya, takut putus. Ini kerjanya 1 hari cuma dapat 4 cm. 4 cm? Iya, terus motifnya juga macam-macam. Macam-macam. Ini namanya motifnya pucuk si kakao. Putus kakao. Ah. Kalau ini apa ya? Kalau ini si rangka. Selangkap. Kalau bahasa Indonesia seperti kepiting dia. Kepiting. Itu. Kalau peminatnya yang jelas kan orang Minangkabau. Tapi kalau dari mancanegara juga banyak, dari Malaysia, Amerika, Inggris, Jepang juga ada. Jepang juga ada. Iya. Kain ini kira-kira harganya berapa ya? Harganya kalau yang ini 4 juta. 4 juta? Wah, こんなに素敵なショールとスカートのセットがインドネシアルピアで400万ルピア、そして日本円で 3.5 万円ほどで買えるそうです。いいですね。私が持っているこの布、ミナンカバウ地方の伝統的な織物なんですけれども、なんと300年以上も前に織られたものだそうです。視力 100% の中にこの金色見てください。金の糸が織り込まれているそうです。ミナンカバウの衣装を着てみました。似合いますでしょうか？バトサンカルから遠くない場所で毎年国際サイクリングイベントが行われる場所があります。それが新唐区湖です。2013年6月に第5回ツアーで新唐区自転車競技が開催され、日本国を含めて18カ国から220人のライダーが参加しました。地元の住民は新唐区湖から別の湖につながるトンネルがあると信じています。それがマニンジャウ湖です。この美しい火山湖について興味深い伝説があります。その物語の名前はブジャンスンビラン。ブジャンとは未婚の男性のことを指します。昔、西スマトラにはマラピ山、シンガラング山、そしてティンジャウ山という3つの山が並んでそびえていたと言われています。マラピ山とシンガラング山は今もありますが、ティンジャウ山はもう存在していません。ティンジャウ山のふもとにかつてシティラサニという美少女が住んでいました。彼女には9人の兄がいました。その9人の兄はブジャンスンビランと言います。シティラサニはハンサムで優しい青年、シ・ギランと恋に落ちました。シティラサニの結婚に関して協議が行われました。彼女の兄たちは兄のマリンタンを除いて全員賛成しました。マリンタンはギランのことが好きではありませんでした。なぜならば、二人が武術場で稽古をしていた時に、ギランは不正を行ってマリンタンの足に怪我を負わせたからです。シティラサニは悲しくなりました。一人の兄が反対したため、他の8人の兄も結局彼女とシ・ギランとの結婚に賛成しなくなりました。その時からシティラサニはシ・ギランと会うことを許されなくなりました。しかし彼らはこっそりと2人で密会を続けていました。しかしとうとうシティラサニの9人の兄に2人の密会がバレてしまいます。ブジャンスンビランは妹がシ・ギランと不義を働いたと決めつけ、シティラサニを殺すことを決定しました。彼らはシティラサニに対してマニンジャウ山の山頂から飛び降りるように命令しました。ブジャンスンビランはシティラサニを崖から押すと言い、その時目を閉じるようにシティラサニに言いつけました。しかしシティラサニはこれを拒否します。彼女は目を見開いたまま自分で飛び降りると言いました。飛び降りる前に彼女はこう言いました。もし自分が本当に罪を犯したら、その体は火山の噴火口に飲み込まれます。しかしもし自分が潔白だったら、その山自体が大地に飲み込まれます。シティラサニに続いてその恋人となるシ・ギランも飛び降りました。彼らが身を投げた後、突然暴風雨が大地を襲いました。
ティンジャオ山は大地に飲み込まれ姿を消しました。大地から水が湧き出、マリンジャオ湖となりました。これは非常に悲しい恋の物語で、日本でいうところの七夕の話によく似ています。私は今、マリンジャオ湖で採れたフェンシと呼ばれている貝を食べています。この貝、驚くべきことに日本のシジミと同じような味がします。私今ミナンカバオにいるんですけれども、この味がとっても美味しくって日本にいるような気がしてなりません。ルハックリマプルーコトにはハラウ渓谷と呼ばれる素晴らしい渓谷があります。この崖は花崗岩でできており、高さ80メートルから300メートルにも達します。ここは世界中の多くの登山家が訪れるヨセミテのようだと言われています。ハラウ峡谷には多くの滝があり、その下で自由に泳ぐことができます。もちろんただです。リマプロコタから最後のルハック、つまりアガムに向かいます。そしてまたブキティンギーに戻ります。私の後ろにロンドンのビッグベンによく似たブキティンギー市の象徴的な建物があります。これはジャムガダンと呼ばれ、大時計台を意味しています。この時計塔は1928年に建てられ、そこに取り付けられた時計はオランダのロッテルダムから運んできました。この巨大な時計の機械は世界で2つしかなく、1つはこのブキティンギーの時計塔の時計に取り付けられ、もう1つはロンドンのビッグベンに取り付けられています。皆さん、この時計台の文字盤、少しおかしなところがあるんですけれども、見つけられますでしょうか？ことができなかったら、その時はぜひブキティンギー市へ訪れて調べてみてください。地元の屋台にやってきました。隣の人が美味しそうなものを食べていたので、私も食べてみたいと思います。しかしこれは一体何なんでしょう。いただきます。ヨーグルトのようです。少し塩味が効いているんですけれども、甘いソースと相まってとても美味しいです。暑いブキティギー市で食べるとより美味しく感じます。ミナンカバウの数々の史跡を訪ねます。チェック。美しい自然を堪能します。チェック。伝統芸能の出し物を鑑賞します。チェック。ミナンカバウ特有のお土産を買います。チェック。今私はウンガライシャンヌック峡谷で素晴らしい景色を楽しみながらリラックスしています。ウンガライシャンヌック峡谷は険しい谷で、ブキティンギー市から 1km ほどの地点に存在します。ここはとても涼しく、多くの観光者たちで賑わっています。またこの美しい景色の中には旧日本軍の防空壕が存在します。長い散歩の後、私はお腹が空いてきました。そんな時、レンダンを食べるよりも美味しいものはありません。今、友人から日本の東京にもレンダンのお店ができたというふうにツイートが入りました。ミナン人は世界中のどこにでもいるようですね。しかし私がこれから食べるレンダンは世界中のどこで食べるよりも美味しいと思います。なぜならば
このンガライシャーヌク峡谷の美しい景色を見ながら食べることができるからです。ミナンカバウで多くの魅力的な美しい自然や文化が私たちを待っています。